はい、ABC スタジオの石田です。今日もよろしくお願いします。今日もですね、クリップオンストロボのお話をしていきたいと思います。前回はですね、ETTL モードですね、自動モードですね、カメラ側の方で自動的に光量を計算して発光してくれるモードのお話をしましたけど、今日は応用編のお話をしていきたいと思います。3つのモードについて今日はお話します。1つ目がマニュアル発光、2つ目がアトマックシンクロで、3つ目がマルチ発光。この3つのモードについて今日はお話ししていきたいと思います。ので興味ある方見ていってください。ざっくり簡単にお話しすると、1つ目のマニュアル発光は、前回のね ETTL モードが自動モードに対して、マニュアル発光は手動モードになります。カメラマンが自分でどれだけの光を放ちたいのかを決定して発光させるモードになります。なんでどっちかっていうと中級者向け、中上級者向けの設定になります。2つ目のアトマックシンクロ、アトマックシンクロっていうのは通常モードであればシャッターが開いた瞬間にフラッシュを焚いて、で後でね閉まっていくっていう設定になってるんですけど、このアトマックシンクロを使えばシャッターが開いて閉まる瞬間に発光させてくれるモードになるんですよね。これ口で解説しても分かりづらいと思うので、動画でね実践していくのでぜひ見てください。で3つ目のマルチ発光、マルチ発光っていうのはストロボをパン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 と連続して何回もね発光させてくれるモードがあるんですよね。これも実際に実践していくので動画最後までね見ていただきたいと思います。で1点注意なんですけど、この2つ目のアトマックシンクロと3つ目のマルチ発光ですね、この機能についてはストロボによってはねこの機能自体がついてないものもあるので、その点だけ注意してください。1つ目のマニュアル発光に関してはどのストロボでもね設定できると思うんですけど、この2つ目3つ目に関してはこの機能自体がついてないこともあるので、その点だけご注意ください。このゴドックスの V1 はマルチ発光とかアトマックシンクロの機能がついてるので、そこら辺の機能も紹介させていただきたいと思います。でアトマックシンクロとマルチ発光に関しては結構飛び道具的な使い方にはなるので、実践向きっていうよりもストロボの面白さっていう面をお伝えできればなと思いますので、ぜひね最後まで見ていってください。はい、というわけで準備していきます。はい、じゃあまずマニュアルモードで撮影していきたいと思います。マニュアルモードは前回と同じようにレイチェルにモデルになってもらいたいと思います。ちょっとね前回とは違うこのアングルで撮影していきたいと思います。マニュアルモードはこのようにどんなストロボでも M っていうね表記がされてると思うので、この設定にしてみてください。調光がねできるんですよね。1分の1でフル発光ですね、2分の1でハーフの光量です、4分の1で、この V1 であれば最小で256分の1の光量まで落とすことができるんですよね。非常に調光レンジが広いストロボなんで、いろいろ試してみたいと思います。前回と同様このスタジオの蛍光灯はつけた状態で、 YouTube 撮影用の LED は消してます。はい、じゃあまずですねストロボなしの状態で1回撮ってみます。シャッタースピードは前回と同じように125分の1で絞り4で ISO 感度1600です。この状態でまず切ります。いきます。はい、こちらの写真がストロボなしの状態で撮ったレイチェルになります。はい、じゃあ次はですねストロボを発光させていきたいと思います。まずこちらのマニュアルで1分の1フル発光ねまずしてみたいと思います。フル発光いきなりいきますよ。はい、ではいきます。フル発光です。ういで露出は変えてないです。そうするとこんな感じでぶっ飛んでしまいましたね。この露出でフル発光させるとレイチェルがねぶっ飛んでしまいます。じゃあ今度はですねハーフまで落として、撮ってみます。いきます。これでもね多分だいぶオーバーだと思いますけど撮ります。はい、出てきました。こちらがハーフの光量になります。なんでかなりのストロボがね効いてるっていうのが分かりますよね。はい、どんどん露出を落としていきます。次は4分の1ですね、4分の1まで落としました。いきます。はい、だんだんレイチェルが見えてきましたね。これが4分の1の光量です。これがフル、ハーフ、4分の1です。じゃあ次は8分の1まで落とします。タッタがいきますね。まだこれでもオーバーでしょうね。出てきました。じゃあ次は16分の1まで落とします。16分の1、これぐらいからやっとシルエットがしっかり見えてくるかな。ちょっとずつ出てきましたね。あ、ちなみにごめんなさい、天板で行ってます。真上に向けてレイチェルを撮ってます。じゃあ今度は32分の1まで落として撮ってみます。いきます。はい、だんだん適正になってきましたね。じゃあもっとね落としていきます。64分の1。はい、32分の1結構綺麗ですけど、64分の1はどうでしょう。うん、これもまあまあ綺麗ですね。ここら辺が綺麗かな。はい、じゃあもっと落としていきます。128分の1。
の光量です。こんな感じですね。ちょっとストロボなしの状態のレイチェルと見比べてみましょう。あんまり変わらないですね。若干効いてるんですけど、この胸元あたりがねもう一つ露光してるので効いてはいるんですけど、若干ね効きが薄くなってきました。で最終の256分の1で撮ります。もうここら辺はもう誤差ですよね。これ128分の1で256分の1なんで、ここら辺はもう誤差の違いにはなってるんですけど、こういった感じでマニュアル発光をすると自分で光量を決定することができます。どうですか、どこら辺が適正かな。ここら辺かな。これが、なんだ32分の1ですねと64分の1ですね。なのでこのように自分でね光量を決定して発光させることができます。ちなみにこの32分の1から64分の1まで光量を変えることができるんですけど、ここからさらに10分の1段階で刻むことができるんですよね。なので例えば64分の1プラス 0.5、 この露出でも撮ってみたいと思います。はい、じゃあ行きます。はい、そうすると64分の1と32分の1の間の光量で発光させることができます。これが32分の1、これが64分の1、でこれが64分の1プラス 0.5 なんで間ですね。このように刻んで発光させることもできるんですよね。はい、これが32分の1、これが64分の1プラス 0.5 で、こちらが64分の1、という感じで間のね調光もかけることができるんですよね。ここら辺のマニュアルモードを使うと自分でね光量を微細に調整することができるので、 ETTL モードだと思うような光を放ってくれないっていう状況においてマニュアル発光をコントロールすることで自分のね意図した光量を発光することができます。ぜひねここら辺も一回ねいじくり倒してみてください。はい、以上がマニュアル発光のお話でした。続きましてアトマックシンクロなんですけど、アトマックシンクロね背景が暗い方が分かりやすいのでちょっとねセットチェンジします。はい、準備ができました。2つ目のアトマックシンクロの撮影を行っていきたいと思います。アトマックシンクロは冒頭でもお伝えしたようにシャッターが開いてて、で最後閉まる瞬間に発光してくれるモードなんですけど、まずですねアトマックシンクロじゃなく普通モードですね。普通モードは先マックシンクロって言ってシャッターが開いた瞬間に発光して最後閉じてくれるっていう設定なんですけど、先マックシンクロと後マックシンクロね比べて撮影してみたいと思います。このね後マックシンクロ先マックシンクロは被写体がね動く必要があるので、ちょっとレイチェルには履けてもらって自分がね被写体となって撮っていきたいと思います。このモードは真っ暗にする必要があるので電気を消します。で露出の設定なんですけど、 ISO は100に落としてシャッタースピード1秒で絞りが5、6まで落としてます。はい、じゃあ電気消しますね。はい、じゃあリモコンを使って撮影してみたいと思います。まずですね先巻きシンクロで撮影していきたいと思います。シャッターを切りながら自分がこっからですねこちら左から右に移動しますので先巻きシンクロで撮ります。いきます。はい、こちらが先マックシンクロで撮った状態になります。こちらですねシャッターが開いた瞬間に露光して、で最後ねこちら移動中にシャッターが降りました。これが先マックシンクロなんですけど、じゃあアトマックシンクロに設定します。ちなみにアトマックシンクロのアイコンはこのようなアイコンになってます。これはね多分共通のアイコンになってると思うので、どのメーカーでもねこういった感じのアイコンになってると思います。アトマックシンクロのモードにして撮ってみたいと思います。さっきと同じようにこちら側からこちらに移動して撮ります。いきます。はい、これがアトマックシンクロになります。シャッターが開いた瞬間に発光されず、シャッターが降りる瞬間に露光されるので、一番最後の残像の時に露光されて撮影できる設定になります。これ見比べてみましょうか。これが先マックシンクロ、これがアトマックシンクロになります。なので自分が動いた残像を残しながら最終的なポージングの時にシャッターが切れるっていう設定になります。はい、なのでこのアトマックシンクロを使えばどういうことができるかっていうと、例えばねこう走る手で撮りますね。こっち向きに走る手で動きます。いきます。こういった感じで残像を残しながら最終的なポージングの時にシャッターを切れるので動きがね表現できるんですよね。じゃあ例えばこれをまた先マックシンクロに戻して撮ります。後マックシンクロを解除して先マックシンクロにしました。で同じように撮ります。いきます。
はい、そうするとこんな感じなんですよね。スタート時に発光してしまうので、こう動きがね、一番初めの時にフラッシュが焚いてしまうので、後の残りはこういう前の方に残像が残ってしまうんですよね。なのでアトマックシンクロを使えば残像を後ろの方に残せるんですけど、先マックシンクロにしてしまうとこのように残像がね前に出てきてしまうと。面白いですよね。実用性はねちょっと乏しいかもしれないんですけど、こういった設定もできるのでぜひね試してみてください。でこれ背景暗くしたのが、暗くしないとねこの残像が分かりづらいっていうところがあるので背景ね黒くしました。でこのアトマックシンクロに関してはマニュアルモードでも ETTL モードでも設定できるので試してみてください。ちなみに今はこの ETTL モードでアトマックシンクロをかけました。でもちろんこのマニュアルモードでアトマックシンクロをかけることもできるので、露光がね暗い明るいってなった場合はここら辺で調光してあげてください。でもちろん ETTL でも調光できるので、ここら辺はね自分で調整して遊んでみてください。面白いですよね。続きましてマルチ発光を行っていきたいと思います。マルチ発光もね背景暗い方が表現しやすいので、ちょっとね黒レフを立てた状態で行っていきます。マルチ発光っていうのはこういった感じです。はい、こんな感じで連続で発光させることができます。これを使って撮影していきたいと思います。こちらがマルチ発光の画面になるんですけど、マルチ発光しますよと。光量が1/32で発光回数が5回で発光間隔が 5Hz、 この設定で、撮っていきたいと思います。じゃあさっきと同じようにリモコンを使って撮ります。いきます。はい、こういった感じで残像を残しながら撮影することができます。今5回を発光させましたけど、これね発光回数を、ね、調整することができます。3回にして撮ってみましょうか。いきますよ。いきます。はい、そうするとこういった感じで3回ね発光させることができます。これを使うといろんなね遊びができます。例えばこういった感じで、お、うまくいきましたね。グーチョキパーを出したりとか、あとどうだ、はい、うまくいきましたね。こうやって変顔をねいろいろ重ね合わせて撮ることができます。あと例えばね、はい、こういった感じで横顔正面横顔っていう感じで録音させることもできます。でこのロードのねワイヤレスマイクのこのランプがね続いてるのがまた面白いですね。マルチ発光を利用するとこういったちょっとクリエイティブな撮影も行うことができるので、このモードがついてる方はねぜひ試してみてもらいたいなと思います。はい、というわけで今回はマニュアル発光、アトマックシンクロ、マルチ発光、この3つについてお話しさせていただきました。で次回はですね、このクリッポンストロボを遠隔で使う方法についてお話ししていきたいと思いますので、そちらの動画もねぜひ見ていってください。はい、というわけで今回は以上になります。それではさようなら。